こんにちは。免疫工場大学学長の松島真理子です。いつも私の YouTube チャンネルをご視聴いただきましてありがとうございます。心と体の健康、免疫力アップについて配信させていただいています。本日もよろしくお願いいたします。はい、そして本日のテーマなんですが、植物の波動で金運健康運を上げる方法というテーマでご紹介していきたいと思っています。そもそも波動気っていうのは一体何だろうかっていうお話からですね。実は量子力学っていう物理学っていうのがありまして、波動や気っていうものがあることは実は実証ねされているっていうことなんですね。あらゆる物質というのは細胞からできているわけです。そしてその細胞は分子からできていて、その分子は原子からできていて、原子は原子核からできていて、はい、そしてさらに超ミクロの素粒子とか量子っていうね、本当に1000万ミリ分の1っていうね、超ミクロのね、はい、微粒子から私たちの細胞とかね、体っていうのはできているっていうことなんですよね。そしてその微粒子がすっごいスピードでぐわーっと振動していてですね、その振動がね、波立っているわけですね。で、そこに発生する、振動のエネルギーを波動と呼んだり気というふうにね呼ぶっていうことがね分かっているわけです。はい、またミクロの光をこうバーッと放っているというふうにも言われているわけですね。そして人間が一番リラックスしていて幸せな感覚の時っていうのはですね、脳からアルファファっていうね波動が出ているっていうねお話も前の方のね動画でもお話ししたんですが、だいたいそれもね測定することができていてですね、だいたい8から 13Hz ぐらいっていうねのが脳波からこう出ているっていうこともね言われているわけです。ですので波動とかね気っていうのもね測定されているっていうようなね感じなんですよね。そしてその波動や気が低下すると人は元気がなくなって精神疾患ですとか、病気に、ね、なるっていうふうに言われているわけなんですよね。病気という字をねちょっと思い浮かべていただきたいと思います。気が病むっていうふうに書きますよね。では元気っていうのも思い浮かべていただくと気が元に戻るっていうふうに書きますよね。病態っていうふうには書いたり言ったりしませんよね。ということは、体っていうことよりも気というのがかなり重要であるっていうような、考え方になるわけですよね。はい、皆さんね、コロナウイルスの影響でストレスがすごく溜まった時、人は自然を求めましたよね。また癒されたいと思った時にはやはり植物にね近づいてね行くっていう習性がやっぱりあるわけですよね。キャンプなどもね今本当に流行っていますよね。実はそこにはものすごい理由がね隠されていたんですね。はい、植物の意識っていうものを研究した人がいましてですね、ポリグラフの専門家のクリープバクスター博士っていうね方なんですが、ポリグラフっていうと嘘発見器をね、開発した方なんですが、この方が植物にですね水をかけて微弱電流計で測ったところ、ゆったりと気分を落ち着けてくつろいだ状態で、植物が喜んでいる時に出すような数値をね出したっていうねことなんですよね。そこで博士はですね、今度は恐怖を与えたらどうなるだろうかというふうに思ってですね、手っ取り早く葉を少し燃やしてみようかというふうに、考えたっていうことなんですね。そうしましたら博士がそう考えただけで植物はビヨーッとメーターを振り切ってですね、やめてくれ助けてっていうふうな数値を示したっていうことなんですよね。そしてその考えを改めて大丈夫しないよって言ったらまた数値がぐーっと落ち着いて、植物たちが安心してる感じの数値になったっていうねことが分かったわけですね。このような実験を玉ねぎ、レタス、オレンジ、バナナなど25種類以上の植物や果物を使って測ってみたら同じようなね結果が確認されたっていうことなんですよね。植物は人間の感情を読み取ることができるっていうことが証明されたっていうことなんです。そこからさらに研究を進めましたら、植物には過去を記憶する能力があるっていうことと、また植物と植物と動物は絶えず情報通信されているっていうことですね。
はい、そして植物は自分を世話してくれる人や自分に好意を示してくれている人間が分かり、特別な感情を抱き、離れていてもその人のエネルギーを感じ守ろうとしたり監視をしているっていうことも分かったっていうねことなんですよね。はい、日本の理学博士の三上教授の研究ではさらに、植物の意識はどのタイミングで人に話しかけたり波動焼きを発したら受け取りやすいかなっていうことも分かっていて、受け取る人間に余裕がないっていう場合はですね、静かにしている。そして今ならこれ受け取ってもらえそうかなっていうのを感じたらエネルギーを発するっていうことがね分かったっていうことですね。はい、人間の気っていう波動っていうね、そういったものも読んでいるっていうねことなんですよね。さらに植物は人間の受け取ることのできない宇宙空間から発せられるエネルギーをも受け取ることができるということが研究によって判明したってねいうことなんです。はい、植物に話しかけたりクラシック音楽を聴かせたりして栽培するとすごく立派になったり、フルーツなんかもすごく美味しくなるよっていうのをね聞いたことってありますよね。植物さんとの共同研究っていう本もね出されていて、とってもねいろんな賞もね取っていらっしゃる三上明教授っていう方がねいらっしゃいまして、人間と植物との意思疎通の研究っていうのをねされている方なんですが、その方の研究によりますと、植物は人に足りない波動焼きを出して補って癒す働きが強いっていうことね。また植物は古代から薬草として人をずっと救ってきたという歴史がある。はい、昔から神とつながるために宗教儀式で植物がお香のように焚かれていたっていうね経緯もあるっていうことなんですよね。そして植物は霊的な見地から言うと、自分を犠牲にしてでも人を救ってくれるというような意志を持っているということもね分かっているっていうねことなんですよね。はい、今ね時代が急激にシフトしています。そして皆さんも気づいていらっしゃるかと思うんですが、これからの時代は植物の慈愛のエネルギーによって人間は救われる時代っていうのにね入ってきたっていうことをねこの三上教授もね言っているわけなんですよね。はい、そして今日はそんな植物の中でもグレープフルーツですとかオレンジスイートですとか、柑橘系のね香りについてちょっとお話をねしてまいりたいというふうに思っています。そしてですね、みかんですとか、柑橘系は中の実をね私たちって食べるわけですが、実は栄養がすごくある場所っていうのは、皮のね部分なんですよね。そして皮のねみかんの皮の部分はもう陳皮っていうふうに言いまして、もう中国の漢方のね歴史から言いましてももうすごくね重宝された、お薬としてね使ってきたっていうねことですね。みかんの花をですねネロリって言いまして、すごくね高級な繊維に使っているわけです。そしてみかんの茎や葉というのはプチグレンって言いまして、こちらもですね高級なやはりね精油になっているっていうねことなんですね。本当にね捨てるところがないっていうようなね、はい、フルーツなんですよね。世界で富と幸福の象徴として愛される丸い輝くような黄色やオレンジ色の実のなる木っていうのは太陽をイメージしやすくエネルギッシュということで世界中でとても愛されているっていうね木や香りっていうのにねなるわけなんですよね。はい、リモネっていう成分なんですが、はい、とにかくですねあげるっていう風にね覚えていただけるといいかなっていう風に思います。まず気持ちを上げる、活力を上げる、気を上げる、波動も上げる、はい、金運や運気も上げる、代謝も上げる、解毒率を上げるっていうね、本当に上げるっていうことに関してはですねちょっとね得意としているっていうのがね柑橘系のね精油香りのね特徴なんですね。ですが上げるばかりではなくって不安や心配を取り去ってくれて気持ちを上げてくれるっていうね効果がありますので、なんとなく沈んでやる気が出ないななんていう時はねぜひねいいのではないかと思うわけです。そして肥満の治療として代謝を上げたりコレステロール値を下げたり内臓脂肪を減らすということでも使われるわけです。そして心不全や不整脈、狭心症の予防、うつ、
統合失調症、パニック障害の予防、殺菌作用やがん細胞の増殖を抑制するという働きも認められているわけです。また育毛促進や抜け毛の予防ということでもですね、注目を浴びているのがこのね、柑橘系の精油のね成分だっていうことなんですよね。そしてヌートカトンっていうね芳香成分はグレープフルーツで、ね、特にねあるんですが、こちらはね香りを嗅ぐだけで脂肪の分解をしてくれて、脂肪を燃焼してくれるっていう作用があります。そして香りを嗅ぐだけで満腹中枢に働きかけてくれますので、ストレスでついつい食べてしまうという方にはですね、とてもねいい形でね食欲を抑制してくれるという作用があります。ですのでダイエットやそれに伴うイライラ、リバウンドにも効果を発揮するというふうにね言われているんですね。はい、このねグレープフルーツの香りですけど、本当にねいい香りですね。もう飲んでしまいたくなるくらいいい香りです。もう本当にグレープフルーツそのものの、ね、香りがぎゅっと凝縮している香りですね。ですのでねぜひこれから年末年始ねつい食べ過ぎてしまうかと思いますので、クリスマスもありますしね、ぜひね一本ねどうかなっていうふうにね思います。で今日はルームフレグランスですね。これをね玄関に置いていただきますと、もう気ですとかね運気、金運が上がっていくっていう風にね言われていますので、玄関をピカピカに磨いてですね、今日ね作るこのルームフレグランスですね、ちょっと置いていただけたらいいかなという風に思います。はい、今日ご用意いただくのはこの保冷剤なんですね。もうちょっとね夏が終わりましたのでね、余っている保冷剤がありましたら、これねちょっと中を切っていただきますと、このようにジェル状の、ね、ものがちょっと出てくるんですね。これをですね、これくらいのちっちゃいものでしたら2つくらいね入れていただいてですね、はい、そしてここにグレープフルーツのこの精油をですね、10滴ぐらいね入れていただきます。そしてその後ですね、今日はねパチュリっていう精油をね10滴ぐらい入れていただいて、そして混ぜしていただいて、はい、このままもう玄関のね直射日光の当たらないところに置いていただきますと、はい、これでもうねルームフレグランスになりますし、もう金運もね上がって運気も上がるっていうね、はいことなんですよね。このねパチュリっていうのがですね、はい、こちらねシソ科の植物なんですが、香りはですねどちらかというとエキゾチックな感じなんですよね。これだけですとこういう香りってちょっと言えないようなね感じの香りではあるんですが、これ柑橘系の香りととても相性がねまずいいということと、はい、ダイエットや食欲を抑制する、また前向きな気持ちにさせるということで、グレープフルーツとかともね似ています。そしてなんて言ってもねカビを防止してくれるっていう作用と、香りを長続きさせてくれるっていう作用がねあります。ですので、グレープフルーツですとか柑橘系とこのパチュリーをですね一緒に同じぐらいのね割合で混ぜていただいて作っていただくと、香りは長続きしますし、カビもね入ってこないっていうね感じでとてもねいいです。ですのでねぜひねやっていただきたいなというふうにね思います。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回お会いしましょう。松島まりこでした。